どうも、中村です、今日はちょっといつもやっているみたいなマルジェラとかギャルソンのようなちょっと、メジャーなブランドではなくて、本当に去年の12月とかから始まったかなり新しい、コアな日本の東京のブランドをご紹介したいと思います。はい、そのブランドなんですけれどもこちらになります。なというブランドですね。はい、なというブランドになります。と正しく本当になと読むかわからないんですけれども、おそらくなと読むと思います。はい、今回ちょっと自分が気になったものが2点あったので今回買わせていただきました、通販の方で。はい、それではちょっと開けていってみましょう。はい、この2つになります。このなというブランドの、パーカーと T シャツを買わせていただきました。はい、でパーカーと T シャツなんですけれども、このブランドってどういうブランドかというのをちょっと簡単にお話しさせていただきます。はい、まだ始まったばっかりで本当にちょっとしか型数が出ていなくて、ちょっと普通のブランドとは違うところが、ちょっとデザイナーとかと違うところは、ちょっとまあストリート寄りなアイテムが多いんですけれども、キャップとかパーカーとか T シャツが多いんですけれども、このブランドは日本の、アニメ、漫画、映画からインスパイアされたものを作っております。はい、今回は、僕が好きな映画なんですけど、窪塚さん主演の狂気の桜、お若い方だと知らない方も多いかと思うんですけれども、2002年に公開された映画ですね。狂気の桜っていうちょっと過激な社会派の映画になるんですけれども、窪塚さんたちが渋谷育ちで、なんか渋谷の半端な若者をなんか駆逐していくというか飼っていく映画なんですけれども、ちょっとその主人公の窪塚さんの思想がかなり、なんていうんでしょう、普通の映画ではありえないような思想を持った方なので、結構そこに惹かれて見たというか見入ってたという感じですね。すごい面白かったなっていう。もともと窪塚さんが僕すごい個人的に好きなので、ピンポンとか、まあ、狂気の桜もそうですし、ゴーとか、まあ、ドラマでいうとやっぱり僕たちの世代とかは IWGP がみんな見てたので、もうそこら辺でやっぱり窪塚さん好きな人は僕の代はめちゃめちゃ多いと勝手に思っております。はい、で、今回はその T シャツとパーカー、この狂気の桜の T シャツですね。これ真ん中に狂気の桜って、 T シャツはプリントですね。で、こちら狂気の桜と、刺繍がパーカーはされてますね。どっちもちょっと僕はサイズ XL で買いました。ちょっとでは一つずつ見ていってみましょう。はい、これがちょっと今 T シャツを着てみました。僕 XL を着てみたんですけれども、結構着丈が長い感じになってますね。夏ちょっとこれ1枚出たりっていうのを結構したかったので、僕狂気の桜好きなんで非常に嬉しいですね。着心地も全然悪くないです。いい感じの着心地ですね。サイズ感も XL で今ちょうど着たい感じかなと思います。はい、ちょっと文字なんで反転しちゃうんですけど、これですね、狂気の桜と書いてます。はい、では次パーカーを着てみましょう。はい、今パーカーを着てみました。こちらですね、ここに狂気の桜と書いております。ちょっと暗いんで見にくいかもしれないですけど、刺繍なんで結構 T シャツよりなんて言うんでしょう、いい感じがしますね。でサイズ感 XL で本当に今ちょうどいいかなって感じですかね。これぐらい大きい方が着やすいかなっていう感じになります。これポッケもついてるんで、本当に普通のプルオーバーパーカーって感じですね。刺繍が入ってる。でこれで僕は狂気の桜を買ったんですけれども、もうあと2つ、今回そうですね、3つコラボというか、そのインスパイアされたものがあって、3つなんですけど、1つ目がこの狂気の桜、もう1つが、ゴーストインザシェル広角機動隊、はい、でもう1つ最後が最終兵器彼女ですね。はい、広角機動隊は僕見たことないんですけれども、最終兵器彼女はまあちらっと実写の映画かな、見たことがあったので、めっちゃ強い彼女ですよね確か。はい、なんか深いストーリーらしいんですけれども、まあファンが多い作品というのは存じております。はい、なんでまあその3作品好きな方は、今回買ってみてもいいんじゃないかなと思います。はい、僕は狂気の桜好きなんで、これ本当に買ったっていう感じになります。はい、すごい、まあ、着やすいんで、なんて言うんでしょう、普通に春先こういうのだけで出る機会が僕は多いんで、普通に嬉しいです今。はい、で、T シャツが、3000円ぐらいだったかな、 T シャツが3000円ぐらいで、パーカーが7500円とか、結構安いです本当に、すごい安いので、パーカーなんて刺繍も入ってるんで結構いいと思います僕は個人的に。はい、
7000円とかで買えるんだったらいいと思います。あとキャップ、キャップも3000円とか3500円、5000円ぐらいかな、ちょっとすいません覚えてないんですけれども、それぐらいで、あとあのナップサックみたいなバッグも3000円ぐらいですね。はい、非常にあの低単価で、あのなんて言うんでしょう、買いやすいので、よかったらあのその3作品好きな方とか、まあそうでない方も、まあ、デザインだけで可愛いなと思って買う方も全然いると思うので、ぜひもしいたら買ってみてください。はい、では、今回はちょっと簡単にこういう日本の新しいブランドを紹介させていただきました。まだこのなっていうブランドは何て言うんでしょう、歴史が全然ないので、そこまで、あと、謎に包まれているところも多いので、ちょっと何とも言えないんですけれども、今回ちょっと僕は本当に好きな映画だったので買わせていただきました。はい、まあ気になる方とかいらっしゃいましたら、ちょっとまあ、はい、あの名前のなって書いてアルファベット NA で7なんで調べてみてください。はい、オンラインショップでまだあの全然売ってますので、あの買ってみてください。はい、それでは、いつもご視聴ありがとうございます。コメントくださってる方、いつもありがとうございます。見させていただいております。はい、ちょっとコメント全部返すことは難しいんですけれども、しっかり読ませていただいておりますので、はい、これからもよろしくお願いいたします。で、この動画がいいと思った方は高評価で、チャンネル登録がまだだよという方はこちらからチャンネル登録、はい、この2つよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。はい、失礼いたします。